やっぱキャリパー当たってる。いつからなんですか急に。この間だからガラスじゃない。はその1日目は普通でしたもんねあの時は。気づかなかったんですけど、はその次の日の夜駐車場に車止めようとしてハンドル切ったらどこもこう、そしたらずっとなんかシャカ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 い。へえ。ゴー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 なるべく外に逃がしながらやってね。結構余裕なんかガバガバなんですよ。はい下の上の方がだいぶ削れてるんですよ。結構裏側削れてます。ローター。ああ、そうですね。うわ、こんな感じ。あすげえ。あそこが吸ってたわけなんだ。だから音するわけだよ。薄いのを取っただけで変わるんすね。じゃあ役割があるってことなんだ。これどうしてんの。あれこれこのほら 3.5 のブレーキはでかいからっていう可能性もあるし、クリアランスがないとか。前だけにすみまそれで当たる。せん。そう。もしかしてそのクリアランスの問題だと思う。やばいやばい撮ってました。やばいのが。これが一番匂いがくる。何それ。なんか匂い。ああおいにのおいにっす。あーだいぶ嗅いでるじゃん。癖になっちゃってん。鼻がバカになりそう。鼻利かれがつくずっと。